スタートしました。資源ピンク台でレッドアステル後方、まず先頭争いどの馬が行くでしょうか。11番名勝慶明が行きました。13番ジュランビル、18番クールビル、2、3番手クールビルが一気に先頭に変わりそうです。インコース6番手、インコース6番のオーオカリーヌが4番手追走で、7番手8番のグランダルクリアでその周りコースに出ていきます。その直後に4番クロノジェネシス、並んで15番アノンファンタジー、これらが好位を占めて、さらには9番アクバーミラリスもこのグループの中、インコースの3番のノーフスコア少し下がりました。代わりに上がっていく12番のノーバンです。3、4コーナー中間の 2000m 前半の135秒4、少し荒れてきました。その後のグループからは5番のユナールカルムが追走で、外が7番のアミルアベイ、3、4コーナー中間、後方は2番エールノア、16番シネルピンク台で800を切りました。17番レッドアステル、1番シェルグランツ、後方2、3番手、最後方10番のミニアトゥーラです。あとは4コーナーのタイムに差し掛かります。